以上です終わりだ。こっちにしたってやりようがない。だからガツンと息子さんを叱らなきゃ。叱れるもんなら叱ってるよ。だが温度差があるんだよ。うるさいとか言われてそれで終わりだ。なんと思わなきゃいいじゃありませんか。親が子供の顔色を見て